手映さへん方がいいで。いや、もう映ってるし。いいよいいよ。あ、いい感じよ。これ汚いな。映るやん。なんて？顔映さんよ。うん。美味しいですか、皆さん。うん。これチーズめっちゃいい香りするな。ほんま？ピーマンめっちゃ美味しいかもしれない。ピーマン美味しい。うん。って言いながらパンを食べる。あ、これやばい。タレついてへんやつ。嘘。タレついてへんやつ。それ何？焼肉のタレってあった？ある。あ、なんでもある。何でもあるよ。何でもある。うん。これ何だっけ？じゃがいもだっけ？ハラミです。言うやから。ランプなしでも明るい。そうなわでも大丈夫。ちょっとお腹が痛くなる。これ肉チーズフォンデュしたらどうなる？どうやろうか。よく殺し合いですけど。どっちもありがとう。これはいいな。薄い。肉。多分一番高かったです。うわ、こっちも多いかな。静岡とか割とあるんですね。皆さんね。全部食べる。うまいな、やっぱり。みんなで食ったらうまいよ。あ、どうぞ。肉食べれる。ああ、このタレ美味しいと思う。焙煎肉。しっかり歯磨かな、次の日腐ると思う。朝からとんとろ。それは何ですか？これは中落ちカルビです。あ、中落ちカルビ。分厚い。そう。いいな、あれやん。部屋の理由が分かったわ。買い物で。何を？とりあえずいっぱい買うっていう。そうやで。それでああなのか。そうやで。部屋何よ。牛乳どこですか？牛乳入れたでこれ。あ、これ。ゴミ。じゃがいも。じゃがいも。ローシンレンジ。じゃがいももっと放置していいんじゃない？はい。流し。流して。こんな
じゃあこれ使って。こうん。のあ、これ中まで入ったら OK。怖い、なんか飛んできた。いやいや、硬いんじゃない？硬い。あ、でも入るっちゃ入るな。入る。微妙。入るけど、こっちは。どこにしてるの？いや入るけどなんかサクサクしてそう。サクする。サクサク。うん。ホクホクじゃなさそう。うん。また入るな。うん。うん。あ、どうやってよ、これでうん。そんな器用なことできる？それはできる。俺はガチャンってなる。あ、人参も切れへん。包丁あるし、人参切れへん。私のことごめん、無理かもしれない。やろう？謝罪する。だから言ったやん。あれ、じゃがいも、抜けへんじゃがいもうまそうやな。いつも沿岸部が多いですか？いや、いつもあれ山やな、山川やな。どこ？あ、そっか、山か。山がか怖い。山が川やな。山よりやっぱ熊が出そうなイメージだ。まだ雪やるし。まだ4月ぐらいからね、ああ、だんだん気ぃつけな。はい。熊はね、基本的に寄ってけへんねんけどね。あ、そうっすか。基本的には。お腹が減ってんだけど。そうそうそう。うん。